日。いや、めっちゃ赤くなってる。ゆがしば。いやなんか俺さ色やばない。俺なんか赤い服、お前消えかかってるよ。なんか赤い服じゃないんだけどな、これ。あ、緑やからか、分からん。あ、それ緑の時あれって言ってたよ。本当消えかかってるよ。いやちょっとね、なんか画面でかいの。久々すぎて緊張しちゃうね。どうしよう。なんかね、ナイトチューブリニューアルしたらしくて、なんか画面でかくなったくない？俺らの顔。そうっすか。うん、なんか前よりイケメンに映るようになったね。酒をくれー。まあまあ本日ね、後ろの背景を見てる通り、まあ薄々感づいてる方々多いと思いますけど、今日はね、マックの企画をやろうかなと。マクドナルドのね、マクドナルド大好き芸人です。ホストね。マクドナルド大好きホストね。俺ら見てる。これ脱いだら変わんの？変わるわ。え、これ背景変えても一緒なの？一緒や、ここが一緒やから。嘘。いや、なんかとりあえずね、久々すぎてね、何喋ったらいいんだろう。まあ、とりあえず本日のマックを愛するホストたち2人ご紹介したいと思います。はい、じゃあどうぞ。イエーイ。うわ、なんかすごくない？5分後って噂聞いた。そんな切り替えできるようになったんや。すげえな。でもこれ一つだけ。どうしましょう。目見てな。お、すげえ。じゃあなんか俺一個だけこれ問題があるんだよね。はい、俺らってこう喋っててね、その見てる人の笑い声とか何も聞こえないじゃん。はいはいはい。で俺が唯一何を目的に喋ってたかって、ナイトチューブの人たちが笑うかどうかで判断してたんだけど、ナイトチューブの人たちもうなんかこもってんねん。ドア、こもってますね。ドアぐらい開けといて。だいぶ引きこもりみたいにこもり出したから、もう笑い声笑ってても聞こえへんから、もう俺は何を頼りに面白いことを喋ってるかどうかって判断をするか分かんない。これ辛いですね。これは形状がいろいろ変わりましたので、まあまあちょっと今日は不慣れな回になるかもしれない。だからもうあんまもう喋りたくない。いやいや、それは始まりかな。それないですよ。え、これさ、まさか。お前、はい、まさかのやつ。いきます。なんでさ、なんか持ってきたの。なんか大事な時、さっきね、放送始まる前に冒頭でなんかこの店儲かってんのみたいな、儲かってないと思うよみたいな感じのやり取りがあって。誰、あ、ぶっ飛ばすわ。あ、でもなんとも言えないっす。儲かってるわ。コメント出ないっすね。出てるよ。出てる、出てる。え、あの、ここに流れてたじゃないっすか。流れてない。流れてねえよ、昔から。あ、流れてた。やべ、あんま出てないから。やべやべ。じゃあ、はい、ね、やっぱ後ろあれなんで、マック大好きホスト、はい、まあ何、3人好きだよね。3人好き。あ、もちろん。あ、提案したのは、プレゼンみたいな。提案したのは、あの、あ、全然な、あれなんで、なんか、はい、から企画系どうしてこうみたいな。両隣かっこいいって俺だ。いやいや、両隣。そんなことないですね。顔面だけでやってねえから。俺もうね、分かるんだよね。顔面だけでやってねえから。マジで。はい、まあまあとりあえずまあ、それでマックで行きましょうと。行きましょう。そうそう、そうですね。
感じで、ただ何も買ってきてないマックの品物は。まあ今はね、はい、今はないですね、目の前には。ってだって俺らがさ食いながらやってたら自分ら絶対食いたくなるじゃんそれあの配慮ですよ。でどうしてね、後々言うんでしょ、いやこの間さナイトチューブ見てたけどさ、自分らマック食ってれば私たちも食っちゃってさ太っちゃうじゃんみたいな感じで言うやん絶対まあいいとして、うん、っていうことなので、はい、なんであれだけめちゃくちゃちっちゃい141番の時めっちゃちっちゃいめちゃくちゃちっちゃいのそうっすそうそう、まあとりあえずってことで、マックのあるあるいきたいと思います、はい、早くない、ね、早いあるある、まず早いっすね、はい、あじゃあ 何バーガーが好きか言ってこうよ、マックの何が好きかを教えて。え何が好きという意味、バーガー、バーガーでもいいし別に何でもいい、バーガーじゃなくてマックのメニューの中で、ああそういうことね、何が好きか、はい、おえやっぱサイドメニューはサイドメニューであるじゃん、しバーガーはバーガーであるじゃん、はい、お前今お前バーガーキングが好きでしょ、バーガーキングバーガーキングバーガーキングの店員臭いのバーキン言われたらもう、えではまずじゃあ第一何好き？僕はあの照り焼きですね。照り焼きバーガー。まあ定番なんですけど。うん、まあまあまあ、まあ、うまいよね。うまいっすね。あれはうまい。エビフライうまいね。まあ照り焼き。じゃあ俺照り焼きの悪いとこ言っていい？お願いします。レタスがしなしなになる。それが良くないですか？早くない悪いとこ。じゃあ違うんですよ。とりあえずさ好きなやつ聞いてこうよ。しなしなになるの、まあまあじゃあ照り焼きマックバーガー照り焼きマックが好きなんですよ、いいわ、はい、あれはあースマックいいなー、でもね大事と被るけど、うん、正直照り焼きがうまいと思う、いやー分かるよ、だって食べたくなる、だって俺も照り焼きマックバーガー好きだ、すごい食べたくなるなんか最初に入るのが照り焼きってあるよね、あの感じわかるんですけど、でマックが食べたくなる、はい、あれはマックの照り焼きがうまいからモスバーガーに行こうがロッテリーに行こうが、はい、間違いねえなと思っちゃう、ね、あ、まあ照り焼き間違いないなみたいな、じゃあでもね、もともと僕は照り焼きマックバーガーよりも好きなやつがあったんですよ、何、はい、でもね、なくなっちゃった、マックポーク、なんだ違う、あマックポーク懐かしい、マックポークもね懐かしい、マックポークも好きだけど、あの僕はね、高校生ぐらいの時に赤唐辛子チキンっていうのが流行ってたんですよ、知らねえ、マジで知らねえ、知らねえ、本当に知らねえ、知らねえ、あの違う違う、めっちゃうまかったんだってあれ、でもあんなに人気だったのに、はい、なくなっちゃったんですよ、いやもう調べてウィキペディアかなんかヤフーだかグーグルだかなんかグラコロ好きな人みたいですね、じゃあグラコログラコロと月見バーガーはまたあれじゃん、あの季節のやつだから、じゃあ俺ねグラコロ考えてみて、バーキンファン多いの、パン、炭水化物、バーガーキングとバーガーキングの間のマッチは何だ、コロッケのさ、衣パンでしょ、はい、で、中に入ってるの小麦粉でしょ、はい、全部炭水化物、いや、カロリー炭水化物、炭水化物、炭水化物、ダイエット、まだ続けてます、続けてじゃあじゃあ俺は一生ダイエットしてるてか、そもそもダイエットしてる人にはマックダメ、あ、まあ、絶対ダメっすよ、ね、パンはちょっと、まあ、そうなんです、ね、で、じゃあ、何が一番、俺、うん、俺が一番やっぱり好きなのはベーコンレタスバーガー、あーあー BLT ね、まあ王道っすね BLT ね、やっぱね俺あのハンバーガーには野菜レタス結構多めに欲しいタイプなの、シャキシャキのやつ、そう、シャキシャキのやっぱあれタレが絡んでうまいやん、そうっすね、うん、さベーコンの意味あるかなみたいなとこあるよ、いやいやベーコンレタスバーガーだからベーコンなんかそんな来る感じないなみたいなへぇーあ、でもチキンタツタでもチキンタツタが好き、あチキンタツタうまいよね、そうまあうまいっすね、いや確かにね、あまあ大体何でもうまいっすけどね、正直、まあ、大体うまいっすでもね、はい、正直うまいもん、そういうのはよくないよいやマクドナルド愛してますから、違う違う急に叫んだわけじゃないよ、 BKB やってって言われたから今やっただけだからね急になんか俺がヒーエーって言ったから急にみたいになってるけど、まあまあで、とりあえずマック、モスバーガー、バーガーキング、あとなんだろう、
サブウェイは入れてみる。あれあれフレッシュネスバー。フレッシュネスバー。あーフレッシュネスありますね。なんでお前好きみたいになってる。フレッシュネスはマックを愛せよ。マックを愛せよ。いやマックを愛します。いや今日はマックの話だよ。フレッシュネスは愛してるじゃなくて美味しいなって思う。いやマックを押さなきゃ今日。いや今日はマック押しでこ。今日はマック押しなんで。ライバルたくさんいるけど、いろんなバーガーの店がね。なんで個人的に LINE してくんの。チキンタツタってどういうことやねん。LINE でチキンタツタが多分僕思ったんですよ。俺にも聞いたわ。思ったんですよ。多分あれですね、うちの店長からチキンタツタ、チキンタツタ、チキンタツタ。ちなみにゆうやさん、ちょっとごめんなさい、カロリー飲んでます。はい、コメントしてないね。はい、やっぱり今一番強いのは、だってこの間マックのなんか総選挙みたいなやつでも、あチーズバダブルチーズバーガーとーーー、ね、あれテリヤキマックバーガー残ったから、うん、そうなの。ビッグマックじゃなかった。ビッグマック残ったまじゃない、最後まで。はい、残ったの。あれ結局どっちが勝ったの。あれはでもあれじゃないですか、ダブル。俺じゃない、ダブルチーズバーガー勝ったの。チーズバーガーです。あれ俺じゃない、それ知らなかった。すいません。はい、マックあるあるある。マックあるあるっすか。あるある。でもやっぱ最終的にはあれですよね、最終ではないですけど、マックあるあるだったら僕ポテトを頼んじゃうんで、ポテトを。うん、大体頼むでしょ。あるあるとかじゃなくて。いやじゃあマジで、いやでもセットみたいなもんじゃん。いやいやいや、セットとかじゃないですよ。えじゃあ、いやマジでマジで、お前それはやばい。マジで、いやマジでマジでめっちゃイラつくあるある言っていい。はい。なんか僕チキンマックナゲットめっちゃ好きで、あーはいはい、ソース2種類あるでしょ、うん、あマスタードとバーベキュー、そこっすね。でマスタードが好きで、マスタードにしてくださいって言ったら、ちょっと今切れてまして、うん、バーベキューしかない。いやあるねん。でもさ、はい、普通さあんだけさ、はい、大きい規模のお店がさ、はい、ソースさ仮に一袋とかになったらさ頼むやん。あまあまあまあ、もうなくなりそうだから発注するやん、はいはいはい、ないことなんてないじゃん、はい、てか常に2種類なきゃダメじゃん、はいはい、2種類で歌ってんだから、うん、なのに、ね、たまにない時があるからすげえ腹立つ。じゃあそれを頼んでもうもっと出てんねん、人気だからもっと出てんねん。もっと出てんねんってな。マスタードでもなお、頼んでもなお出てますみたいな。めっちゃマックを擁護するじゃないですか。どんだけマック好きなんですか。僕がやけにノリがいいなと思ったわ。マックの気付きやろうっつったら、マック好きだもん。いいねっつっ。だから俺帰り道、俺家の近くマックあるんだけど、はい、このね あそこが信号渡ったらマックはあんねんけど、はい、この信号が、はい、青だったらマック行こう、おお、赤だったらやめようみたいな。願掛け的な。まあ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 、そこに願掛けして。うちの近所、あでも何がいれ作って、うちの近所のマック24時間とか買いときながら閉まってる時ある。東新宿のねマックね。東新宿の何閉まるって何。はいはいはい。じゃあ24って言うねん。で、あとたまに、あとたまになんかなんかこなんか何たまにやってない時あるんですよ、ね、ずっとなんか2,3 日ずーっとなんか配送みたいな。 2,3 日やってないことはなくなるの。いやあんねんマジで。いやそれ待って、貼り紙全貼ってやって。月1ならいいよ、月1とか月2ならいいよ、うん、週2ぐらいで絶対空いてんの。そういっつも配送してるからそこ。よくで配送してると思ったら別に内閣も何も変わらない。西武新宿ただ休みたいじゃないですか。西武新宿のマックって広くないですか。西武新宿のマック広いよ。え、今なくない。あるっす。まだあんの。え、エスパスの横でしょ。あ、そうっすね。あれなくなったくない。いや、あるある。復活した復活した。それはセントラルのデカマックでしょ。あ、それわかんないっす。それ何それ。それもわかんないっす。あーコロッケのとこね。あの、新村の横よ。え、コロッケのとこじゃない。コロッケとマック。これマック今コロッケクラブマック、センタロールのマック、コロッケクラブマックだったんだよ。コロッケクラブ、コロッケクラブマック何回言うんですか。バーガーキング推しの人どんなどうしたどんなやつ。いやー、 CM 行きます。
でしょ、はい、あ、もうね、ゲストの2人しかいないんですよ。いやでもね、シェイクのね、好きな味はっていうのがあるんですよ。あー、でもそれも結構俺大事だと思って。シェイクのね、うん、いいシェイクあるからね、いっぱいね。シェイクっつったら、いちごじゃないのやっぱ。チョコ。え、マジっすか。チョコ、バニラでしょ。バニラですよ。あー、バニラ。え、バニラっすわ、僕。あれははい、マックフルーリーは知ってる。あー、あ、わかりますよ、僕。マックフルーリー知ってる。はいはい、はい、いや、めっちゃ好きなやつあります、僕。マックフルーリーは。でマックフルーリーに味ある。あるよ。いやもうオレオしかなくない。昔キットカットと。ああでも昔にしてそうだ。あ、2つあるんだ。2つしかないから。あ、でもやっぱバニラ派多いね。バニラ派でもよくないですか。バーキン押すな。バーキン押しが、バーキン押しすごいじゃん、ほんと。バーキン、バーキンすげえ押すよ。バーキンとバーキンの間に挟んである。マンジは何なの。怖い。中二病、中二病だよ。怖い、なんかもう。でも僕なんかあの、うん、マックで、頼む人で思うのは、うん、あのポテト頼んだ時にあのケチャップを頼まない人、これどうなのかなって思う。え、普通頼まない。てか別にタダだし、はい、頼んだ方がどっちもいける。じゃあ俺ね、マックの あれもったいないと思う。マックのおかげで俺普通のポテトも塩で食べる、はい、ああはい、ケチャップで食べない。それマックのおかげでなんですか。マックに救われたみたいな。あ、ケチャップ。そう、あ、危うくマックなかった俺、はい、ポテトケチャップつけるとこやった。でもマックがあるからもう塩かけてそれで食べる。え、この3人はマックのポテトめっちゃ好き。僕好きっすね。俺は好きよ。好きです。俺は、まあ、普通に好きですね、はい、正直俺マック行ってももうハンバーガー頼まないです。ポテト、ポテトとナゲットと、はい、あのサラダで食べます。わかる。ポストのし、ポストじゃねえや、ポポテトグイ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 よしかい。ポテトのグイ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 よしかい。グイグイグイよしかい。グイグイわかる。はい、ポテトの塩かい。何かな、何か強引なんですか。適当だよね。わかるよ。わかるよ。テレレッテレレって言わない。言う。今すぐ、ね、食べたくなったわ。食べたくなった今。まあ、あるあるとしては話すと食べたくなるっていうのもあるあるですよ。ああ確かにね。多分視聴者の方でもいるとは思いますけど、話すと食べたくなる。多分最近いいわ、はい、じゃあ例えば仮に100人が見てくれてるとしたら、10人ぐらいは絶対もうマックこれ終わったら、まあ、だと思うんすね。最高って思ってる人いると思う。って思う。あ、でも、うん、そうですね。あと、デーレッデーレッピーッと聞いたことないですか。何それ。何それ違う違う。俺さ、さっきから思ったけどさ、お前が言うことさ、全然共感得ないんだよ。ちょいちょい出てくるさ、そう、好きなやつとかもさ、じゃあなんか全然共感得ない。俺も分かんないわ。お肉、じゃあじゃあポテトあげる機会があるようにお肉を焼く機会もあるんですよ。はいはい。お肉を焼く機械に肉をパッて焼いて終わったら、焼き上がりましたよってなったら、ドゥルドゥル。最近お肉のやつなくないですか。ピーって言ってるじゃん。じゃあこれ本当だから、これ本当なの。マジっすか。マックで働いてます。それあれあれ定員でしょそれ。聞いたことある。じゃあ俺地元のマックで並んでる時とかよう聞いたことあるっすね。違う、全然だよ。ダメだな。これマックあるあるある、なんかマックあるある。俺あの中学高校の時はすげえ揚げたいやつがいる。あのハンバーガーのですね。すげえ揚げたやつ。大地は揚げたやつ。怖い怖い怖い。聞いてよ。俺があるある。それ先に揚げます。ハンバーガーのピクルス抜きがち。あ、でもそれめっちゃ分かります。でも大人になったら分かんなくない？めっちゃ分かるそれ。え、でもピクルス抜く人多分多いと思う、視聴者でも。だからあの、今は抜かないよ。あー、はい、今は美味しいなと思うけど、全然いると思うこれ。でもなんか学生時代や、はい、抜きがち。マジっすか。うん、で抜いてっていうのに入ってるパターンとかあったでしょ、たまに。あれや。あ、でも抜いてたらあれ。お前の全然境界やねん。お前なんで企画者なのにこんなに賛同得られないよ。分からへんしな。じゃあなんか結構ピクルス抜きとか何々抜きとか伝える割に、はい、
たまに入ってることとかがあるみたいな話も聞いたことがあったから。 あとスマイル求めがち。求めたことない。あ、でも僕あれは俺やろ、スマイルもください。スマイルは求めるの。学生の時でしょ。学生の時でしょ、うん、あの学生とか、はい、専門学生とか高校生の時とか。でもあれスマイル0円って、あの笑顔がどうとかじゃないねんって。本当はスマイルっていうマックの雑誌があんねん。そうなんだ。0円の、はい、それが0円って言われてる。マック雑とか入ってきた。すげえ知ってるやん。すげえ知ってるやん。急に俺が一番マック好きな人。でもさ、でもさ、頼むメニューを変えてあったら、で頼んじゃうよね。頼んじゃうよ。学生とか、まあ、そうですね。ノリがあるからね。そうなんかちょっと大状態で来てたらさ、あ、お前行けよみたいな。でなんか可愛い店員とかね。そうそう、ああお前行け行けみたいな。ありますね。確かに。でマックのバイト時給安め。そうなんですか。いや、良くないですか。マックって別にそんな安くなくないですか。いや、安めや。九州だからでしょ。わかんない。地方によってはまた違うと思うんですけど。東京。だって550円とか関東やな。関東、関東組はそんなに。関東組は800円以上やな。何大体急にさ、マック好きな感じで出てんのに、すげえ地方を敵に回す感じ。いや、敵には回してない。ただ、地方は地方でやっぱその消えかかってるやつ、地球の問題はあるんじゃない。確かに。でもスマイルで言ったら、なんか他のバイトしてる時もそのマックのノリでスマイルを頼まれる勝ちで、俺結構ありました。俺焼肉屋で働いてたけど、なんかマックの焼肉屋だったらロッテリアとかなら分かる。違う、本当に、ま、あのマックのノリでスマイルもくださいって言う。お前あげたやつ。すごいね、すごいですよ。さっきからどんな稼いでやん。誰お前はあげたい。すげえあげたい。イメージは分かる。あげたいってホストあげたいのか、あげたいやつ多すぎる。ホストあげたいのか、本当にあげたいのかどっちか分かんないし、だからちょっとおもろ、よく分かんないんだよ。フルティーンか分かんないし、ナゲットのソース忘れがち。いや、何ですか。お持ち帰りするとき、お持ち帰りし入ってないことはない。あ、僕なかったっすね。もう俺もなかった。何言ってんの。あれですね、なんか、はい、なんか卵入ってるバーガーの卵がなくなりがち。テイクアウトにしたら。俺2回やりました。卵入るやつってさ、結構メインじゃん。まあ、いや、なのに、はい、卵がないっていうのが学生時代に2回やりました。マジですか。あのさ、違うんだよ。カリッととかじゃないんだよ。わかる。お前のファン多くない？見てる人わかる。あげたい、あげたいがダメだよって言ったら、カリッととかじゃないから。カリッと入れたらいいとかじゃないから。いやー、なんだろうね。すごい多いんだけど、カリッとじゃないから。ほんとに。いや、でもいやー、難しいな。あれなんかあるかな。あれあれっすか。でもコーラとか頼みません？俺ファンタ。あ、ファンタっすか。俺メロンソーダ絶対ファンタ。いや、俺クーの白太。あ、おしゃれ。あれ、なに、マックの水、はい、飲むの怖い。あ、でもあれってすごいんですよ、マック。なんか大丈夫だ。ずっと俺学生の時にお金ないから、もうハンバーガーと、はい、なんかちょっと頼んで水2杯とかよく頼んで。あ、ありますね。あるよね、学生時代は。俺もそうでした。そうそう、学生時代ドリンクの分。そうそうそう、その分水に。ちょっと、まあね、だったらちょっと浮かそうみたいな。だったらハンバーガーとかで食べたい。そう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 、いっぱい食べたいよね。80円だったもんね。これはいや、そう、昔は。いや、てか、まず値段も変わってますからね。全部一律で一番安くてさ、100円になっちゃったし。なんか今、なんか3種類ぐらい出たんでしょ。なんか江口、200円、バベボー、え、バベボー、バベボー、江口、あと何、なんだっけ、BLTそこだけ BLT 200円だね。え、200円じゃないですか。丸投げ、ちぎい、丸投げ誰やねん。じゃあ、あれや、チキンのやつじゃん。え、ああ、乳首、乳首じゃない、乳首、乳首。大地、そのままさ、なんか終わってあげた。すごいね。大地の人気すごくない、今日大地だけで多分100件ぐらい取ると思う。確かに。でも、あれ、ありがたい。大地をね、移籍させたいやつ。すごい、エアーとか言ったらいいやつか。僕はあれなんですよ。エアーとかあんま言ったことないんで分かんないですけど。いや、でもお前もやっぱな。そうですね。いいとこで働いてたからな。いいとこで、まあ、ありがたいですね。はい。採用して。
何これ怖くない？ありがたいけどね。大臣のそれでもうマックどうでもよくなって確かに、ね、それについて喋りマックの話がもう遮られるこれで。そう、それについて喋りたいみたいな、ね、じゃあこれあれやろ、それ多すぎて他のやつもコメントあんましなくなったもん誰やねん朝マック、はい、ああはいはい、好きみんな。じゃあ朝マックでポテト置けようと思うんだよ。あポテト、あれ食べない、ハッシュポテト、ね、ハッシュポテト、あれ食べる食べる、ハッシュポテト美味しくない？美味しい、いや美味しい、これ多分、はいはい、万人とは違うけど、俺あの細い定番のポテトより俺ハッシュドポテトの方が好きだもん。へえ、うん、だからなんか今の、まあまあ、今のマックってなんかセット頼んだらポテトの代わりにナゲットか野菜かとかなんか変えれるんですよ。あるね、あありますね。俺ポテト頼まないですもん。へえ、ナゲットとか野菜にしちゃう。ああ、それいます結構。そう、結構いるそれ。あんまりね、マックのあの細切りポテトみたいなあんま好きじゃないんだよね、俺逆に。じゃあポテトはあれ、あのじゃがいも切りましたみたいなやつは、あのそれともあのこうやつステーキの横っちょにあるような、あ、出た、こういうやつね。あ、じゃない方、あ、じゃない三日月の方、半月の方。あ、だからザ・じゃがいものやつ。そうそうそう、じゃがいも感が強い方ですよね、あれの方が好き。あれをなんかデミソースとかバーかけて、おーカーって食う、おいしい。じゃがいもじゃがいもしてるカッ、あ、あ、やべやべ、あ、よくわけわからん、ポテトだけ。もうあと20秒しかない、関係ないってことで、はい、ってことで、はい、明日休みで土曜日、はい、うちの結城茂樹のバースデーイベントとなっておりますので、はい、ぜひご覧いただけますよ、うちの古株のねバースデーなんで、はい、ご覧いただけますよ、お待ちしております。はい、よろしくお願いします。Oh, yeah.